写真拡大。ソフトバンクのドラフト1位、甲斐久志投手22。東洋大が12日の巨人戦北九州で初被弾と初失点を喫した。5度目の実戦で、ついにプロの洗礼を浴びた。飛びましたね。高さとコース、2つ間違えると事故をすると分かりました。8回1失で登板して四球の後、ゲレーロに150キロを左翼席上段へ。続く石川の四球も本塁打の後が大事。一球もストライクが入らずに、全くダメですと猛省した。初めて回の途中でマウンドへ。普段よりもブルペンでの球数が少なかったようだが、そこはあまり感じなかったですと振り返った。